上雑学。電子レンジのターンテーブル回らない機種がある理由。あなたの家の電子レンジ、温める時に中の皿が回らないタイプですか？実は最近ターンテーブルがない電子レンジが増えているんです。これはそこからマイクロ波を効率よく拡散させるフラット庫内方式という技術が進化しているから、回らないことでお弁当などの大きなものも温めやすくなり、お手入れも楽ちんになります。庫内を広く使えるのは嬉しいポイントですよね。感想をコメント欄で教えてください。チャンネル登録もよろしく。